イミングです。本日も動画を見ていただき、ありがとうございます。今回は新型 MacBook Air がですね、まあどうなるのか、新型の情報をですね、解説したいと思います。どうやらね、なんかカラフルで白いそのベゼルになると、まあなるんじゃないかというね、まあ最近なんで、まあ登場した iMac ですよね。あの新型の iMac みたいに、まあなるんじゃないかもしれないということですね。本当かよってね、僕もちょっと思ったんですけども、どうやらいろいろその過去とかのね、まあ情報とか集めてみてですね、まあ可能性が意外とこれ高いんじゃないかなという感じましたので、まあちょっとそこのね、まあ理由っていうのをお話ししてですね、最後にはじゃあその新型の MacBook Air いつ頃発売なのかとか、まあ価格について、お話ししたいと思います。こちらのチャンネルでは Apple 製品をはじめとしたですねリーク情報だったり賢い買い方ですね、だったりガジェットのレビュー動画っていうのを定期的にアップしておりますので、まあぜひチャンネル登録していただいてですね、最新情報を受け取ってもらえればと思います。でまたいつもご覧になって、くれてるんだけどまだチャンネル登録してなかったみたいな方はですね、ぜひまだまだねご覧になってる方は 10% ほどしかね登録されてないっていうことなので、ぜひこれを機会にね登録してもらえればと思います。あとまあ一番右の通知ベルもオンにするとですね最新情報届きやすくなりますので、まあこちらはまだ登録者のまあ 9% ほどなので、ぜひね、オンにしてもらえればと思います。まあツイッターも日々ねこちらタイムリーに更新してますので、フォローもね、よろしければお願いしますと。でついにですねこの新しい24インチの iMac ですね、こちら新型が今登場しましたね。はい、まあこのカラフルなねまあ iMac の登場が今後のそのまあ MacBookのね、未来を見る上で、まあ、非常にちょっと重要になってくるので、まずはですね、こちらをね、見ていきたいと思います。で、iMac のこの新しいデザインについてはですね、まあ、結構まあ賛否両論、ある感じではありますね。まあ結構この画面周りのね、まあベゼルと言いますか、まあね、これ画面周りの結構まあベゼルってね、言ったりするんですが、まあこの白いものになってですね、まあ下のね、結構まあベゼルとかも広くて、まあ非常に驚いたんですけども、まあ個人的にはちょっと最初見た時は、これデザインちょっとどうなのかなっていうね、まあ思ったりもしたんですが、まあ Apple はじゃあどうしてね、この新しいね、新しくこの白いベゼルを復活させたのか、だったりですね、どうしてこんなデザインにしたのかっていうのをね、ちょっと見ていきたいとね、ちょっとまあちょっと考えてみたいと思うんですけども、まず一つ目としては非常にまあ大きな、モデルチェンジ、まあデザインのフルモデルチェンジがあったからっていうところなんですが、まあ一番やっぱ大きな要因としてはそのアップルシリコンへの、まあ移行ですよね。まあこの M1 チップが非常にまあ省電力で高い性能をやっぱ出せたりするんで、まあ新型の iMac もまあ非常にやっぱこの薄いね、非常にデザインになったということで、まあかなりやっぱその iMacのそのデザインチェンジに非常にこの M1 チップというものがですね、影響を与えている。まあ、アップルシリコンが非常に影響を与えているっていうね、ことではありますと。で、まあ、二つ目としては、やっぱり M1 チップとかね、やっぱアップルシリコンね、やっぱ世間へのやっぱ認知の拡大っていうところがあるんじゃないかと思いますね。はい。やっぱそのカラフルな iMac にすることでですね、もうこれもう一目見たら、ああ、これなんか今までと全然違う Mac なんだ、iMac なんだっていうのがね、もう一目ですぐ誰でもこれわかりますよね。まあ一瞬見ればやっぱアップルシリコンの、じゃあ M1 チップ搭載された、この非常にね、薄いデザインなんで、そういった iMac ことなんだなと。まあなのでその今までのね、そのインテルのチップを乗せたあの黒いベゼルの iMac ってあったと思うんですけども、まあそれとはもう全然ね、やっぱ大きく違うので、やっぱ Apple Silicon 以降の非常にこうシンボル的なね、ものになるんじゃないかということですね。はい。やっぱとにかく本体が薄いってことで、やっぱ前から見ても、まあ例えばその白いベゼルだったりするので、まあわかるだったりですね。やっぱ画面のこう下側もですね、まあもともとその Apple のロゴっていうのついてたんですけども、まあそれもなくなってると。まあなくなってるので、まあ本当見間違いようがないというか。まあなのでやっぱ広告としてもね、やっぱ見た目のまあちょっと好き嫌いはね、別としてですね、非常にそのプロモーションというかね、まあ広告になるんじゃないかなとは思いますね。で、最後三つ目としては、やっぱり昔のその Apple 製品、iMac のですね、オマージュですね。まあ例えばその1977年のね、Apple のカラフルなロゴっていうのをオマージュしたですね、ロゴも iMac の登場と一緒にね、こう出てきたりとか。あとまあ iMac 時代がやっぱ昔のそのジョブズの時代に登場したですね、伝説の iMac 3G っていうのをね、まあ要するにオマージュしたというか、まあ真似したようなね、まあ完全にコピーしたようなことを、まあ現代版としてね、やってきたとしかもう思えないような感じになってるんですよね。はい。で、この iMac が、この iMac 3G のまあ白いベゼルと、まあ要するにカラフルなカラーを、要するに現代版に変えて復活してきたっていうのが、まあ新型の iMac なのかなっていうところなんですけども、はい。まあ、ただ結局のところはですね、まあ、Apple は目的とし、今回ね、してるのが、結局Apple Silicon のそのスムーズな移行なんですよね。まあ、なんで iMac を完全になんでもう完全フルモデルチェンジして、完全に違うものにして、まあ、世に知らしめる必要があるということですね。まあ、それもあって Apple は、その、まあ、Apple のね、Apple Silicon の、まあ、シンボルであるですね、まあ、M1 チップ。まあ、そういった M1 チップをですね、まあ、MacBook にはじめ、ですね、
まあもはやその iPad Pro とかにもね、搭載してきてるわけなんですけども、まあこれは正直ね、M1 チップ搭載はちょっと、ね、iPad Pro にも来たのは驚いたんですけど、まあ一応 iPad Pro についてはね、別の動画でしっかり解説してますので、ちょっとこちらもね、ご覧いただきたいとは思うんですけども、まあやっぱりこの M1 チップが、まあつまり広がるっていうことはですね、Apple Silicon の結局認知拡大に、まあ繋がってるっていうことなんですよね。まあなんで非常にこの重要なね、まあ M1 チップがね、役割を果たしているっていうところをですね、まあということで、やっぱこの流れっていうのがですね、まあ MacBook Air の方にも、まあその行われていくのではないかと。今回の本題ですね、MacBook Air の方にね、ちょっと入っていきたいと思うんですが、まあ一応過去のこととかね、考えてみるとですね、まあこれまでのそのデザインのね、まあ統一化っていうものが、こう徐々にね、行われてきてるわけなんですよ。まあつまりそのデザインの大きな変更が行われた際にはですね、まあ他の製品も、まあ似たようなね、そのデザインをどんどんこう追っていくような、流れがあるということなんですよね。まあ、例えば、2018年に登場した iPad Pro をですね。まあ、iPad Pro が今の要するに全画面デザインで、ちょっとま、側面がね、フラットになったようなね。まあ、そういったものに変更されたんですけども、まあ、その後に Pro Display XDR というね、四角いね、全画面デザインで、登場してますし、まあ、最近で言うと iPad Air 4とかもやっぱ同じようにね、まあ、全画面デザインでフラットになって、まあ、カラフルなもので出てきてますし、まあ、その後やっぱ iPhone 12ですよね。まあ、シリーズも四角いね、デザインになってね、変わってきてるじゃないですか。まあ、そう考えると、じゃあこの iMac のみが、じゃあ白いベゼルで、まあ、カラフルな、まあ、デザインというか、まあ、そういったものを持ってますけども、まあ、このデザインを、まあ、これからもその踏襲されていくというか、まあ、他の製品にそう引き継がれてね、いくっていうのを流れっていうのが、まあ結構自然じゃないかなって思ったりしませんかね。はい。まあ僕ちょっとそう思ったんですけど、まあそれが行われていくのはおそらく MacBook Air にも行くんじゃないかっていうところですよね。どうしてかっていうとですね、MacBook のラインナップ自体は、まあデザイン変更を、まあこちらもまだまだ行われてませんし、まあ M1 チップは搭載されましたけど、まあ特にその MacBook Air はですね、まあ iMac のその24インチ、まあ新型のものと同様にですね、まあやっぱり一番安いエントリーレベルの、製品なわけですね。まあつまりやっぱ学生さんとか若い方向け、手に取りやすいやっぱ Mac っていうね、ところなんですよ。まあそこのやっぱ共通点というのはありますので、まあなのでやっぱ MacBook Air もやっぱ iMac のね、この新型と同じようにやっぱカラフルなね、やっぱデザインとか、まあそういうそこをまあ踏襲するデザインになる可能性がね、まあ全然結構高いんじゃないかなと、思ったわけですね。はい。しかもですね、Apple はですね、こう同じようなことを過去にね、実はこれ行ってるんですよ。で、こちらが、さっき見ていただいたですね、まあ、今回新型 iMac の、まあ、元になった、であろうですね、iMac の 3G なんですけども、まあ、実はですね、この iMac 3G が登場した約、だいたい1年後ぐらいですね、iBook 3G の、クラムシェルっていうものをね、Apple は1999年ですかね、こちらに出してるんですよ。はい。まあ、当時の一応コンセプトとしては iMac to go なんで、持ち運べるね、iMac っていうね、形だったんですけども、で、この iBook 3G のクラムシェルっていうのが出た後に iBook というものがね、まあ、登場してですね、まあ、これがいわゆるおそらくね、その MacBook の今のね、まあ、原型となったものですよね。で、その後に2006年に初めて MacBook っていうね、名前でこうやっと登場してるんですけども、まあ、これとかで流れを見ていただくとですね、はい。まあ、これとか見ていただくと、本当もう真っ白なね、これ MacBook なんですよね。もともと MacBook っていうのは。まあ、なので、そもそも Mac って本当白いベゼルからね、これ始まってると。まあ、パソコン自体もそうなんですけどね。まあ、なので、やっぱ画面周りが黒くなった、っていうのは、ここ本当5、6年とか、のことなんですよね。まあ、なので、やっぱすごいね、違和感を覚えたのかなって、思ったんですよね、僕は。まあ、で、今の PC って、やっぱりほとんどね、画面周り黒いものっていう、ものになってるので、まあ、白だと、まあ、逆にちょっと目立つなっていう感じは、まあ、ありますね。まあ、なので、仮にか Apple が、じゃあ過去のことをね、じゃあオマージュしようと、してるとするなら、まあ、してると思うんですけど、まあ、iMac のデザインを引き継ぐ形で MacBook Air っていうのも、まあ、出てくるんじゃないかと。まあ、こう考えると逆に自然じゃないかなと。はい。まあ、そう思うと白いベゼルで、やっぱ白いキーボード、こちらの、ま、コンセプト、まあ、コンセプト画像っていうね、結構出てきたりもしてるんですけども、まあ、こういったやっぱ感じになりそうかなって思ってきました。はい。まあ、そして同じような、やっぱカラフルなラインナップになるんじゃないでしょうかっていうね、思ったんですけども、はい。まあ、僕はちょっとね、まあ、見た目どうなのかなっていう感じではあるんですけども、はい。皆さん、どうですかね、この、ま、レトロなね、MacBook Air の、ま、デザイン。ちょっとどう思いますかね。まあ、実際出たら買いたいとか、まあね、ぜひコメントね、いただければと思います。はい。で、もう一つね、最近で言うと Apple からヒントのようなね、製品が登場してますよね。まあ、これ iPad Pro なんですけども、iPad Pro の白色、ホワイトのマジックキーボードのケースっていうのがね、こちら登場したんですよ、新しく。
はい。まあ、これはね、正直、まあ、僕もびっくりして、まあ、リークとかもま、全然正直なかったので、驚いたんですけど、まあ、これも結局、白いのるの、MacBook をね、まあ、ほのめかしてるんじゃないかなっていう、まあ、ヒントになってるんじゃないかなっていうところですね。まあ、そういう感じしませんかね、これ。はい。まあ、だって、いきなりちょっと白色追加するってね、なんかおかしいなっていう、まあ、感じをしたんですよ。まあ、なので、まあ、今回の iMac とかと同じように、MacBook Air もね、まあ、これまでと、まあ、全く違う、まあ、デザインで、まあ、全く全然違うものっていうことを、まあ、世に知らしめるっていう意味でですね、まあ、Apple Silicon の、まあ、認知ということで、まあ、新しいカラーの追加とか、まあ、白いベゼル、まあ、キーボードとかですね、昔の Mac をオマージュしつつ、やっぱ出してくるんじゃないかなと。思いますね。はい。まあ、これでやっぱスタバで開いてね、こう、自分は新型 MacBook 使ってんぜ、みたいな。はい。まあ、どやれる日も、ま、そんな遠くないかもしれないっていうことですね。はい。まあ、ただデザインに関しては結構、ま、おそらくね、まあ、まあ、嫌いな人とかも、ま、出てきそうなので、まあ、結構論争になりそうな感じは、あるんですけども、はい。まあ、結局 Apple も、ま、それをま、織り込み済みじゃないかなっていうところで、まあ、基本的にはどっちかとプラスかなっていうところで、まあ、理由としては結局ね、その無料のマーケティングになるんですよね。まあ、広告になるので、まあ、ちょっとしたなんだろうな、プチ炎上商法じゃないですけども、まあ、白いベゼルになると、まあ、まあ、よく言えばそれが逆に目立って、まあ、Apple 製品でね、なんかその、まあ、目立つというか、わかりやすくなるっていう点も、まあ、あるとは思います。はい。まあ、結局さっき言ったように、ほとんどのやっぱ今のパソコンのベゼルっていうね、画面の周りってやっぱ黒いので、まあ、逆にやっぱ白いね、Mac がすごい目立つと思うんですよね。まあ、それが好きか嫌いかどうか別としてですよ。まあ、結構宣伝にはなるかなと。はい。で、名前ももしかしたら MacBook みたいなね、まあ、シンプルな形に戻るのかなーっていう感じもしますと。はい。まあ、一応12インチのもともと昔のね、MacBook として名前を使われてたんですけども、まあ、実際今はま、廃盤状態って感じで、で、おそらくやっぱ12インチの復活も確率としては非常に低いと思うんですよね。まあ、どうしてかというと、まあ、例えば iPhone 12 mini の売り上げって、まあ、世界的に見ればね、まあ、結構、まあ、残念な感じになってるので、つまり今の人々っていうのは、その、やっぱ大画面をね、求めてるんですよね。ので、まあ、12インチをわざわざ、じゃあ開発して、開発するっていうのが、まあ、もちろんね、出すっていうのが、まあ、超儲け主義のですね、Apple が、まあ、わざわざやらないかなっていう感じはしてますと。まあ、なので、やっぱ新しい M2 チップ搭載して、全く新しい、まあ、カラーとね、まあ、デザインとか、まあ、白いデザインで登場する確率が高いんじゃないかと、MacBook Air ですね、思いますと。ということで、最後にね、まあ、気になる、この MacBook Air の、まあ、発売時期と、まあ、価格についてですね、お話ししたいと思います。一応、まあ、ブルームバーグのですね、マーク・ガーマン氏によるとですね、まあ、薄くて軽い、まあ、フルモデルチェンジですね。まあ、要するにデザインも完全に変わった MacBook Air が、まあ、早ければ2021年の、まあ、後半に登場するのではないかと言われております。まあ、結構マーク・ガーマン氏ね、結構当たったりするんで、で、画面サイズはですね、まあ、同じ、まあ、13インチなんですが、まあ、結局ベゼルを結構薄くできるので、まあ、本体サイズ自体は軽くね、薄くした状態なんですけど、画面サイズは、大きいまま維持できると。いうことですね。はい。まあ、もしかしたら12インチに近いものにはなるかもしれないですけどね。本体サイズ的には。あと、まあ、投資家に近いですね。ミンチーコーさんによりますと、まあ、新型のこの MacBook Air はですね、新しい、まあ、デザインとか、まあ、Apple Silicon ね、まあ、チップ。あと、まあ、やっぱミニ LED 搭載ですね。まあ、今回 iPad、新型 iPad Pro にも、搭載されましたけども、まあ、ミニ LED 搭載で、まあ、2022年にね、登場するんじゃないかと言われております。まあ、デジタイムズとかもね、まあ、台湾のメディアですけども、まあ、そういったとこも、まあ、大体2020年ぐらいかなと言われておりますと。まあ、なんで、やっぱまずは先に、まあ、MacBook Pro が、まず出てですね、で、ミニ LED 搭載されて、まあ、新しい、おそらく M2 チップ、搭載が、まあ、今年の、まあ、多分後半ぐらいまでには絶対あると思うんで、まあ、Air は、まあ、まあ、その後ですね、まあ、Pro より先に出るってことはないと思うんで、まあ、そう考えると、やっぱ2022年とかがね、やっぱ今まだチップの供給とか安定してないので、まあ、そこが現実的なんじゃないかなと思いますね。まあ、早くても2022年の、まあ、どうだろうね、3月とか、そこら辺じゃないですかね。はい。で、価格についてなんですけども、まあ、おそらく税込みで、まあ、15万円前後ぐらい、になるんじゃないかと思います。まあ、理由としてはですね、まあ、今の Air の、その、まあ、上のモデルですね、8コア、GPU8 コアのモデルが、モデルか、まあ、そこのプロ、あとはプロ13インチのね、まあ、下のそのエントリーモデルのところですね、一番安いところが、と、まあ、置き換えるぐらいの、まあ、位置づけになるとは思いますので、まあそこに、まあ近い価格ぐらいに、まあ大体税込み15万円前後ぐらいなんですね。まあそしてあと M1 の一番安いモデルっていうね、まあ一応 M1 のモデル自体は残るっていうね、言われておりますので、まあその間にやっぱ入る価格設定だと大体税込みでまあ14万か15万、16万ぐらい、じゃないかなと
思いますと。MacBook Air ね、こう新しいデザインになると楽しみですけどね。はい。で、また新しいなんかまあポートとか、まあポートだったりですね。まあ細かいね、情報についてはまた過去の動画でね、ちょっとお話ししてたりもしますので、そちらもぜひ、参考にしてもらえればと思います。ということで、こちらの動画少しでも役に立ったなと思った方は、ぜひ、高評価だったりですね、チャンネル登録、あとベルのね、通知、コメントもね、もちろん全部見させていただいておりますので、よろしくお願いします。ということで、また次回の動画でお会いしましょう。良い一日をお過ごしください。バイバイ。